辛いっちゃ辛いけど美味しい。あ、そう、これ食べてみて。これでつけてからべる。ママも食べてみる。大丈夫だって、そんぐらい大丈夫。平気平気。いやいや。こっちを広いとこでやった方がいいか。ちゃんとした口じゃない。いや、うまかったな、俺。
う